Going, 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 no. はい、ということで高原しぐれでございます。今日ご紹介するのはですね、今すごいオープニングテーマを歌ったんだけど、なんかすごい音外しててびっくりした。はい、ということで、カードキャプターさくらのガチャガチャになります。こちら開けていきたいと思います。これね、もうずっと、今リー君が見えてる。でしかもこのガタガタですね、なんと今期の新しい新シリーズクリアカード編のものになります。いやー、やっとねクリアカード編、やっと私も地上波で始まったので見ることができておりまして、もう幸せ、ほんと幸せ。何なんですかねあれ。あとやっぱりアニメ、原作ももちろん見てるんですけど、アニメだともっといろんな内容を盛りだくさんにしたりとか、毎回私山崎くん大好きなんですけど、山崎くんの嘘が盛り込んだりとかされてて、ほんといいですよね。カードキャプターさくらはアニメものオリジナル部分も原作も両方愛せる、この素晴らしさだと思います。本当にスタッフの方々はすごいと思う。なんだってだって脚本大川さんだもん。はい、ということで、じゃあ開けていきたいと思います。どうやって開けていこうかな、どっから行こうかな。でもそっか、じゃあちょっと好き、じゃあこうやって開けていこう。 OK。 じゃあまずはこういう順番に開けていきたいと思います。黄色、緑、青、赤。じゃあこっちの赤からいきますね。これが、はい、開けました。まずこれが何かと言いますと、カードキャプターさくら、カードキャプターさくらコレクション缶バッジということで、こちらの内容物になっております。これね、めっちゃ可愛くないですか。ほら、木之本さくらちゃん、さくらちゃん制服、さくらちゃんのコスチューム、それからともよちゃんで、リーくんで、昨日とお兄ちゃん、トーヤ、それからユキトさん、そしてケロちゃんとスッピーでございます。ではどんどん開けていきたいと思います。まずはね、これね、凛々しくて好き、さくらちゃんです。かわいい、はぁ、かわいい、めっちゃかわいい。これ夢の杖やね、販売されたので欲しくてですね。ただ、さくらちゃん中学生になって身長伸びたはずなんです、この子。なんですけど、夢の杖が結構まあまあ大きいじゃないですか。ってことは多分、公式から出ている夢の杖のあの長さは短いんですよ、普通に考えて。中学生の身長で考えてもあれは多分、バトンをするにはちっちゃいサイズなんで、実物何センチなんですかね、ちょっと知りたいです。裏も缶バッジなんでこんな感じになっております。はい、ということでどんどん開けていきましょう。次はですね、木之本家。いや、お兄ちゃんマジでクリアカード編になってですね、顔が幼くなったと言われているお兄ちゃん、トヤ兄ちゃん。なんか私、声優の関智一さん、関千一さんはお兄ちゃんから知ったんですけど、認識をしていったんですけど、その後聞いていったのが、落語真珠、昭和元禄落語真珠の与太郎とか、あとはスネ夫の声だったんで、お兄ちゃん大丈夫なのかなっていう気持ち若干あったんですね。全然大丈夫、お兄ちゃんだった。さすがちいちさん、すごい。ということで、まずはトーヤ、木之本トーヤお兄ちゃんでございます。大学生になってもさくらちゃんとのやりとり変わらなくって好きめっちゃ可愛い。はい、だからね、お兄ちゃんもね、なんか何かを知っているようで、もう何なのって思って、本当胃が痛い。どうせ翼につながるんだろうって思いながらもすごい胃が痛い。はい、ということ
ということで、今度はそんなさくらちゃんを支える素敵なお友達、ともよちゃん。もうともよ大先生本当にすごいと思う。この人なんでこのタイミングでコスチューム持ってたんだろうっていうタイミングで持ってるじゃないですか。あの大雨注意報の時とかね、すごい可愛かったカエルのさくらちゃん。最後の仕上げを学校でやるって言って、なんかだってお休みの休み時間さくらたちとお話ししてないこの子みたいな。どのタイミングで手直ししてるのかが全然読めない。すごいですよね。でるじともよちゃんコーラス部ね、またあきほちゃんとコーラス部入ってるので、キャラソンでまたコーラス部がねたくさんCD 出してくれるかなと期待をしております。ともよちゃんが歌うコーラス部の歌本当に大好きなので、夜の歌しかり、夜の歌じゃなくてもですね、私ともえっていう曲と優しさの種っていう曲が本当に大好きなんですよ。いい曲だよ、いい曲だよ。あんな感じでまたねいい曲をたくさん歌ってくれるんじゃないかなと思ってます。そしてこにゃにゃちはケロちゃん、もうかわいい、はいかわいい、もうかわいい。ケロちゃんとケロちゃんって書いてある。ケルベロスじゃなくてこっち、かわいい。これなんですかね、お菓子目の前にしてるのか、プリン目の前にしてるのか、ケーキ目の前にしてるのか、モダン焼き、モダン焼きはもうこうなるかなよだれ出ますよね。ケーキかな、ケーキ前にしてる時なのかな、わかんないけど、かわいいなケロちゃん。クリアカード編の今もなんだ BS の放送の方はオープニングが変わってしまったんですが、クリアの時ですね、なんだっけサビの時に、翼がないなら走っていうか、違うわって時のケロちゃんのこういうのがすごい可愛くて、今歌詞度忘れしましたけど、はい、ということで次、おうこの方です。今もまだよく食べるよね。はい、月城ゆきとさん。なんかお兄ちゃんと一緒に洋菓子屋さんのチロルで働いてるじゃないですか。あれ見た瞬間にちょっと寒気がしました。えって思って、あのチロルは小鳩やあれホリックのチロルと同じお店なのかどうか、それがとても気になります。千歳さんいるのかな、あの世界どうなんだろう。ということで次開けていきたいと思います。あ、指が痛い。さあ今はもうすでにイギリスに行ってしまっておりますね。ザンスッピー、かわいい。なんかケロちゃんがゲームすごい好きなのは知ってるんですけど、スッピーとタイムアタックしてたりとかっていうのをケロちゃんづてに聞くじゃないですか。この子も意外とゲーマーだったんだなと思ってなんかゲームしなさそうに見えてすごいゲームするんですねって思いました。はい、そして今度はこっちを開けていきたいと思います。ちょっと緑先に開けようと思ったけど先にこっちを開けますね。かわいい、もうかわいい、ほんとこの顔好き、めっちゃかわいい。先ほどはこっちオープニングのさくらちゃんなんですが、これはドン、制服の方の通常時のさくらちゃんです。はあ、かわいい、これめっちゃかわいい。この顔ですね、この絵柄の顔。カードキャプターさくらコールっていうやつ、アプリがありまして、さくらちゃんとチャットができて、チャット LINE みたいな感じですね、お電話できたりとかするんですよ。それのさくらちゃんのアイコンがこれになってます。もうすごいかわいいの。そして、もう私は本当にもう毎回泣きながらカードキャプターさくらを見ております。さくらちゃんの一番大好きな人、りーくん。見よ、この優しい愛にあふれる顔。こんな顔するようになったんですよ、この子は。初登場の時、なんだこの眉毛の太い子はって思ってたし、さくらにすごいツンケンしてたし、クローカードは全部俺が集めるって言ってね、全く話を聞いてくれない系の子だったのに
さくらを好きになってこんな顔ができるようになったんですよ。もうこれこっちだわ。こうですね。いやいいわ。しかもですよ、なんか身長差がねこんな感じなんですよ。最高かよ。あのクリアカード編の14話、あのシャオサパワー全開のあのお話ね、ちょっともう震えて絶交してしまいまして、あのもうなんか意味がわからなかったんですけど、あれはねすごかったよね。あれは本当に素晴らしかった。最高でした。ありがとうございました。もういやもうこの絵だけでしばらく眺めていられます。何がってこのね、本当このリー君の顔ですよ。いやーかっこいい、かっこよすぎる、もうかっこよすぎる。ありがとうございます。本当に最高でございます。ということでご紹介いたしました、カードキャプターさくらコレクション缶バッジですね。もう私はここが見れたら幸せでございました。ということでご紹介いたしました。全コンプしてたよ、やった。最後までご視聴ありがとうございました。いただいているコメントなどすべて読ませていただいております。これからも励みにしたいと思いますので、どしどしコメントいただけたらと思います。そしてよろしければチャンネル登録お願いいたします。ではでは、また今後もご視聴お願いいたします。たからでした。